ちけ髪燃えますよこれ。一番贅沢です。温めてもらってる人っていう。最高最高。息もいいね。その距離でもなんならちょっと離れたじゃないですか今。距離調整して。ぶっかけを見て、ぶっかけにも回してこれ。大喜びしますよ。まったく。まったく。幸せ。自分で吹かないで吹かれてんの幸せなのかまだネクストレベルだね。完全にネクストレベル。吹いてもらう。もう全部こうやってもらってやこうやってすごい贅沢。ものすごいね。ほんとここで寝れる。そう大きい人のブランドよく思います。僕はすぐに火がついた。何でもいい。これがいいですね。それが汚ね。煙だよね。レイブって言ったらトランスみたいな。焚き火って言ったら煙。煙と。うわ、ケミとか言ってね。あそこすごいボコボコみたいな。何やそこ。火事火事。すごい。のろし上げないと。のろし上げもいけいけ。吹け吹け。もう自分で吹かないから俺。もう吹け吹け。吹け。のろし上げろ。燃料補給。しかも自分の下にある。調達も何もないですからね。そこにいたらもう。ここで全部開かないと。最高の贅沢。これ生すぎて全然
地獄。感じがもうちょっと生すぎないですか。もうそのままじゃないですかこれ。まんまじゃないですかこれ。地面じゃないですかこれ。地面じゃないですかこれ。いやめちゃくちゃ地面。草とかじゃないっていう地面うわすげえ